旦那のいびきがうるさい問題はこれで解決します。実は多くの人が相手の鼻や口を塞いでいびきを止めようとしますが、これでは保険金は手に入りません。気持ちはわかるが落ち着け。まずいびきの原因を簡単に説明すると、こいつが寝ている間に喉ち甲が緩み、これに空気が触れることで振動し音が発生。いびきがあなたの睡眠を妨害しています。では甲をちょん切ればいいんだなと考えますが、警察と仲良く朝まで過ごすことになるから結局眠れないぞ。じゃあどうしよってんだよ。寝る2時間前までに食事をとることをやめ、痩せれば大体改善しますが、待てないなら部屋から追い出せばいいだろ。